皆さんどうもこんにちは、ビューティーです。今回はスーパーロボット対戦 DD の実況プレイをしていきたいと思います。では出撃したいと思います。まあ、今回は多分バトルからでしたね。ワールド1、まあ出撃コンバトラー V、これはいいでしょう。まあとりあえず行きますかね。まあ確かバトルでしたね、出撃する。スピードが高いほどアクションの順番が早く回ってきます。機体サイズが小さいほどスピードが高い傾向がある。まあとりあえずこれですね、出撃します。よし、ではそうですね、まあとりあえずもうサーバーもタイトル画面に戻らないことを祈りたいですね。で今1分か。出撃コンバトラー V、 まあとりあえずあれですね、第3話のバトルですね。さてそうですね、どうなりますかね。まあなんかマグマ銃とかそういうのが言ってましたね。おそらく炎属性ですね、相手は。まあ灼熱の炎を操る敵なんじゃないですかね。まあ金属性、まあとはいえ相手は金属生命体だとは思いますけどね、まだ詳しいことは分かりませんね。あれ、ああなるほど、クリックしなきゃいけなかったのか。あいつら機械銃じゃねえ、生身っぽい部分がありやがる。新たな敵ってわけね。それよか、やれるんだな。ええ、足手まといにはならないわ。この反応はディーダリオン、あいつまたディーダリオン、私よ、メグよ、返事をして。どうしたの、私の声が聞こえてないの。こっちに仕掛けてくる様子はねえ。今ほっとけ。ホウジ君、南原コネクションから連絡があった。あの怪物どもは戦闘用にサイボーグ化された宇宙生物マグマ銃というわけだ。南原博士が想定していた敵ってわけか。すぐに南原コネクションからも応援が来るはずだ。それまでなんとか持ちこたえてくれ。了解しました、ユミ教授。ティーダリオン、俺の敵は。戦闘開始。まあそうですね、まあどうしましょうかね。範囲はこの範囲ってことですね。あ、いやいやいや、なるほど、ここはそうですね。ではディーダリオンはもう、いやじゃない、とりあえずまあ今はこっちかだとしたら、今はこっちでこいつを撃つのがいいでしょうかね。では開始。まあマグマ銃、一応有機生命体でもあるんですかね、このマグマ銃と。まあ当然なんか溶岩みたいなやつだな、やっぱりタフだな、やっぱり。まあうわ、でも、まあ相手もやはりあれですね、あれ、こっちは、あ、マジか。ではここで待機しましょうかね。待機する、やむを得ません。でこっちもこいつも、まあこっちで待機しましょうかね。待機する、もうやむを得ません。相手もそんな行動能力はないようですね。まあ次のターンでいきますかね。さてどうだろうか。しかしマグマ銃結構多いですね。失礼しました。まあそうですね、マグマ銃見たところなんかやっぱり岩石生命体なんですかね。
なんか溶岩のようになってますね。私はそうじゃないから。てか今結構ダメージ受けたような気がしますね。まあ、真ん中はもう引き受けてもらいましょうかね。まあここは3つ手に分かれて、しかしマグマ銃といっても殴ったりするだけですからね。メラフディンじゃなく私のせいね。いや強い。もらったわ。てか結構命中率高いですねマグマ銃。さてと、コロナしかなんかこっちの攻撃力も低いような気がしますね。おう、ディーダリオに攻撃か。それもいいですね。さて、どうだろうか。マグマ銃。どうだ。回避タイプですかね、ディーダリオン。さて、どうだろうか。おう、結構ダメージでかい。攻撃力高いな、ディーダリオン、やっぱ。なるほど。またディーダリオンのターンか。開始と。今何分だ ?6 分か。まあまあ大丈夫ですね。さて、どうだ。ああ、食らったか。でも、タフですね。と言いますか、ディーダリオンが能力値高いんですかね、そもそも。おお、800近くダメージ与えてる。よし、ではこっちのターンですかね。どうしてかな。とりあえず、こいつから攻撃しますかね。開始と。さて、これで倒せるはずです、多分。ノーマルモードで。まあ、先に1体倒した方がもうダメージもあれですからね。どうだ。あー、耐えたか。まあいいや。